どうも皆さん、こんにちは、ワンダーバルーン。手札全部捨てが役、リュウです。さあ、本日はスクラップ久しぶりにやっていきたいと思います。めちゃくちゃ久しぶりに、スクラップデッキ組んできました。スクラップエリアっていうね、このカードが新パックで、登場しましてですね。このスクラップエリアどういう効果を持ってるかっていうと、とても単純で、テキストがシンプルなんですよ。シンプルなほど強いっていうのはね、遊戯王の、なんだろうな。余計なこと書いてない方が強いじゃないですか、遊戯王って。これ自分のデッキからスクラップと同じでチューナーを1枚手札に加えるっていう、まあ、超単純で超強いこと書いてあるんですよ。まあ、だからチューナーしか持ってこれないんですけども、まあ、一応この、ビーストとかオルトロスとか、ゴブリンとかは自在に持ってくることができますと。でね、スクラップ、これ単一制限ついてないんで、ちなみに何枚重なっても別にいいんですけど、追放みたいに単一制限ついてないんですけども、肝心なスクラップファクトリーをサーチすることはできないんで、ファクトリーサーチしたいですね、基本的には。これがね、結局スクラップデッキってやっぱエンジンなので、このフィールド魔法が欲しいんですよ、初手に。まあ、テラフォーミングとかちょっと一度しくんねえかなってそろそろね思ってるんですけど、まあそういう、まあ、サーチがないのでガン積み、このカードは。で、コスミックサイクロンガン積みして、まあブラックマジャーとかね、旋風とかそういうの割ったり、シンプルにその金底とかね、ああいうのをまあから守ってあげると、このモンスターたちをね。で、スキル迷宮作成にしてるんで、これレベル5のモンスターを手札2枚戻すと出せると。これラビリンスボールってレベル5なんでね、このレベル5のモンスターと、まあ、サーチしてきたチューナーでレベル9のスクラップツインとかを出していくっていう。スクラップツインはやっぱ強いですね。もう単純に打点が高いっていう、まあ、こともあるんですけれども、効果、自分のフィールドカード1枚を破壊しながら相手のフィールドカード2枚を戻すっていう、バウンスするっていう、まあ、バウンスはやっぱ強いです。破壊耐性、まあ、スクラップドラゴンは破壊耐性があるモンスターには効かないんだけども、スインはやっぱりバウンスなので、だからまあ破壊耐性とかあるモンスターでも対象に取りさえすればいけると。まあやっぱ強いですね、非常にね。まあもちろんこのスクラップファクトリーとのコンボでスイン自身を破壊して相手のカードをバウンスしながらゴーレム出してくるとかもできるんでね。まあこれ非常に強いです。はい、というわけで、で防御札は あんまり入れるわけないんですよ、スクラップって。ないんですけど、まあ2枚くらいは入るんで、それだったらと思って、やっぱ最強の落とし穴であるスクラップの落とし穴っていうね、やつを入れて、相手を破壊していきたいと思います。それでは早速でやっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、蛍原徹さん、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。懐かしいですよね、このスクラップとかいう、まあ、スクラップエリアっていうカードが追加されただけなんですけども、結局このデッキね、ファクトリー引いてるときはめちゃくちゃ強いです。でもね、結局ね、このデッキファクトリーゲーなんだよな。ファクトリーゲーなんですよ。OCG の方ではね、スクラップドラゴンっていう、一応そのなんだろうな、まあ、ファクトリーみたいなね、やつがいるんですけども、スクラップファクトリーがないとね、ちょっとリンクスではちょっと若干動きにくいってあって、でこれやっぱスクラップゴーレムがデッキから特殊召喚できるって、やっぱバチクソ強いじゃないですか、これ。まあ自分ですね、これ。で、守備出して、まあ、ツインディか。ツインドラゴンにしましょうか。スクラップツインドラゴンシンクロ召喚して、こいつは相手によって破壊されると墓地 のスクラップを釣り上げるっていう効果をね、持ってますんで、こことこれで迷宮作成使わないといけないときは、あれですね、スクラップファクトリーがないときは使わないといけません。まあなんとかなるでしょう、これで。まあ、若干その相手ターンに妨害する札一切ないっていうのがありますけど、さあ、破壊剣士の万竜、やべえな、これやべえデッキだ、出た、これやべえデッキだわ。語彙力の低下、こいつドラゴン族かよ、ふざけんなよお前、その見た目で、なんでお前、なんでお前ドラゴン族なんだよ、お前機械族でいいだろ、なんでスクラップ、まあ、ドラゴンって書いてあるけども、なんでドラゴン族なんだよお前。バンリューでバスブレ、いやーちょっと DNA だけやめて、マジで DNA はほんまにクソゲーだからやめて、これ知らないもんね、まだね。3100いいよ、それいいけど戦闘で破壊されないから。ああ、殴るんだ、なるほど、殴る、なるほど、殴るんだったらまあワンチャンあるか。でこれで破壊される、でスクラップファクトリーの効果を発動、スクラップゴブリンの効果は墓地から回収効果、使っていいのか、使って別にいいな、使って別にいいな、使おう。ツイン戻すっていう選択肢もあるけど、まあ普通にゴーレムで回収して、でゴーレム、特殊召喚でいいですね。ゴーレム特殊召喚で、ここで選択肢いくつかあるんだよな。普通スクラップゴブリン
相手の場に蘇生させて殴るっていう選択肢もあるんだけどそれで勝てるんだけど、実際ちょっともう俺ちょっとムカついたから普通に進行するわ。あのクソみたいなドラゴン倒すわ自分だこれ。だからこれってさ、あれだよね、ドラッグオンバーメニオでドラゴンじゃないよね、まさかの。大丈夫だ、機械族だ、危ないちょっと考えますね。ドラッグオンバーメニオンして、出して破壊して、キマイラから、キマイラからもう一回スクラップ出して、バスブレ破壊ですね。オッケーオッケーオッケー。で、ドラッグオンバーメニオン効果発動、墓地の蘇生したくしなくていい方、蘇生こっちだね。でこれ除外して、でこいつ破壊して、でスクラップキマイラを召喚、スクラップキマイラの効果を発動、墓地のスクラップチューナーを特殊召喚。よくもやってくれたな、よくもやってくれたなよくもやってくれたな。てめえ、ちょっとドラゴン族がいるからなんか打点上がってるけど、また上がった。カードを1枚セットするぜ。そしてスクラップドラゴンの効果を発動、フィードのカードを1枚選択し破壊し、てめえのカードを破壊させてもらおう。よくもやってくれたな。一個言っていいか、スクラップツインドラゴンなんて機械族じゃねえんだ。あの見た目でドラゴン族ってどうなってんだ、遊戯王の概念。さあお相手の方、ああ不満足さん来た。ハーモニカ吹かれる。これはまあシンクロ召喚しに行っていいかな。シンクロ召喚、これね、先行ね、ツインちょっと若干弱くてね、シンクロ召喚する場合はね、ちょっとね、ここ一回こうするわ。一回これでやってみよう。一回これでいこう。で次、あ、でもあれか、オルトロスだから微妙か。今のシンクロ召喚だったかな。そういう感じ、狡猾2枚でちょっと若干なんかあれやね。そういう感じね。まあそれ殴られて、殴られるのめんどくさいな。今ちょっとミスったか、これ。シンクロしに行ったかったか、バトルフェイズ。まあ今の銀竜出しに行ったかったかな。はい。なるほど。殴られるしかないか、俺。でも。殴られるしかない。でもこれブラックマジシャンでしょ。これ、カイク入ってるとブラックマジシャンですよね、これね。ナビゲートは別に、ちょっとやべえこと起きた。まずいな。ちょっと今プレミったな、普通に先行。銀竜出すべきだったかもしんないわ。かといって別にオルドロスいらないんだけど今。それね、ファクトリー来るんだったらね、先行できてほしいんだよね。狡猾伏せちゃうと、狡猾伏せちゃう、まあ伏せちゃってもいいか。狡猾伏せちゃうと、次のコストなくなるけど、まあこれ、多分ね、なんとかなると思う。これ、3癖は、コズミック多分あったら打ってるから、多分。だからこれ多分ね、3癖全部罠なんだよ、これ。で、まあ多分ここでナビゲート打って、なんか打ってくる感じしますよね、これね。あー、イリュージョンマジック、オッケー。イリュージョンマジックでブラックマジシャンサーチしてからナビゲートか。で、相手ターンに移っちゃうと、ナビゲートの墓地の効果で魔法トラップ止められちゃうんで、オッケーです。だからナビゲートで止められちゃうので、ナビゲートで出てきたこのタイミングのエンドフェーズで殺しましょう、彼は。もう一枚ナビゲートだったら、もう、あれよ、遊戯王が、それうまいよ。それ遊戯王がうまい。エンドフェイズ自分いいですか。エンドフェイズ、オッケー。で、狡猾なスクラップな落とし穴発動。スクラップな落とし穴によってやつらをはめていこう。よし、ちょっと本当もう1枚のナビゲートではなさそうなので、で魔導陣、あーマジっすか、トップ強いですねこれちょっと若干ミスったね、これ。あのチューナー、まあチューナーいっぱい入ってるけど、オルトロスだけは通常ができないんで、そのファクトリーとのコンボでしか使えないっていう話はあるんだけど、はい、天才。しかんない。よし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 。で、スクラップエリア発動。若干最初の方はプレミッタが許してくれ。で、ファクトリーから入ろうか。ファクトリー入って、ファクトリー入り、ビースト、で、オルトロス、特殊召喚、で、オルトロス効果でビースト破壊。で破壊されたことによってスクラップファクトリーの効果発動。ほんとファクトリーゲーなんですよね、これ。ほんとコズミックサイクロンとかファクトリーに打たれたらほんとに詰むんで、詰めはしないけど、一応免疫作戦があるから、そこそこきついっていう。もう今これ全員で殴ったら勝ちかもしんないが、一応分断とか波紋とか
かもしれないのでケアしましょう。しっかりと機械族っぽい体見た目をしているドラゴン族シンクロンサースクラップツインドラゴンを特殊召喚。はい。でスクラップツインドラゴンのモンスター効果を発動。自身のフィールドのカードを1枚を選択して破壊し、相手のフィールドのカードを2枚を選択し、そのカードを手札に戻す。よしスクラップな落とし穴強すぎ問題発生。対戦ありがとうございました。さあお相手またパイナポー龍崎選手よろしくお願いします。デュエル3倍。さあ巨大決戦とかいうガチでやべえガチでやべえスキルが発動されてるぞ。クソゲーの匂いがするぜ。クソみたいなゲームの匂いがするぜ。スクラップファクトリーの効果を発動。そしてスクラップゴブリンを召喚。スクラップオルドロスを特殊召喚し、スクラップオルドロスのモンスター効果を発動。スクラップゴブリンを破壊することによってデッキからスクラップファクトリーの効果によってスクラップゴーレムを特殊召喚できるぜ。そしてスクラップゴーレムのモンスター効果を発動。墓地のスクラップゴブリンを特殊召喚。あ、はい。自分のフィールドに特殊召喚し、そしてレベル5スクラップゴーレムにレベル4スクラップオルドロスをチューニング。シンクロ召喚スクラップツインドラゴン。そしてターンを終了。この面はまあそこそこ硬いですね。一応まあスクラップファクトリーで効果破壊されたらまたなんか出てくるしみたいな感じなんで、まあそこそこ硬いは硬いが、スターブラストやべえ。クソゲーの匂いがプンプンするぜ。インフェルニティアーチャー出た。こいつはダイレクトアタックができるやつだ。あ、それやばいんじゃないか。これクソゲーオブザイヤーだよ。これクソゲーオブザイヤー受賞候補だわ。こんなものは